人類最後の日がやってくるとしたらあなたは何をしますか？日本滅亡説が予言界隈では濃厚になってきている2025年、この年が実は日本だけではなく地球全体の存続の危機に関連しているとしたら、地球消滅の引き金となる天災、それが太陽フレア。近日日本で深刻なニュースとなっていたある携帯会社の通信障害、それはもしかしたらこの太陽フレアが関係しているのかもしれません。オカルト界隈では有名な太陽フレア問題、それはごく近い未来で地球の危機を脅かしつつあるんです。どうもこんにちは。こんにちは、奈々ちゃんです。七不思議の吉田桃々です。若見信です。よろしくお願いします。ということで、はいはいはい、携帯電話が使えなくなってしまったらですよ。これね、やばくないですかっていう話ですよ。太陽フレアで ね、これでも実際ね、本当先ほどもあれもどっかで使えなくなりましたよね。ああ、そうです、あるキャリア、ね、そうよ、うん、使えなくなったんですよ。すごい怒鳴り込む人がいたりとか、そう問題になりますよ ね、うん、あ、でもあんた大丈夫ですよね。何が？あの、普段から返信遅いんで。おい、連絡の返信が遅いから特に問題ないでしょ。俺の返信が遅いのは何ですか？太陽フレアの影響だ。それは関係ない、あんたが携帯見なさすぎですから。本当に、でもあれですよ、このまま地球滅亡する可能性だってありますからね。まあ普通に、まあ太陽フレア関係なくね、滅亡する可能性ももちろんそれはありますけどね、太陽フレア。そもそも太陽フレアとは太陽における爆発のこと。小規模なものは1日3回ほど起きており、それほど珍しいものではありません。太陽の活動が活発な時に太陽黒点の付近で発生することが多いそうです。フレアとは火炎、いわゆる燃え上がりのことですが、天文学領域では恒星に発生する巨大な爆発現象を指しています。太陽フレアのエネルギーはとてつもなく大きく、水素爆弾の10万から1億倍に相当します。太陽フレアでは衝撃波やプラズマが放出され、これが地球に到達すると磁気嵐が起こるんです。オーロラが発生する原因もこれです。なるほど、磁気嵐っていうか嵐のネクストのジャニーズかと思いましたけどね。あ、違います。違うんかい。まるで違います。全然違うんかい。すごないですか。でもでも、ちっちゃかったら大丈夫って話でしょこれ結局。いや、まあまあそうなんですけど、うん、ちょっとね、大きな太陽フレアが起こるとどうなるかっていうのをちょっと説明します。お願いします。太陽フレアの影響。大規模な太陽フレアが起こると8分程度で電磁波が地球に到達して電波障害が生じ、数時間で放射線が到達、数日後には誘導電流が送電線に購入し電力系統がおかしくなります。特に宇宙空間にある衛星、例えば通信衛星、 GPS 衛星、気象衛星、偵察衛星や巨大なアンテナとして働く送電線の被害が起こります。まあこれまとめて言うと、まあ、衛星がちょっとヤバくなる。いやいやいや、まあ、その通りですよ。そうだよね、そういうことだよね。ガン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 えらいことになりますよ。うん、衛星がヒューンみたいなのとか落ちてきたりとか、ね、もう何したらいいか分からんようになってくると、はいはい、で、もうちょっと具体的にどのような影響があるかっていうのをちょっと補足したいと思います。ほうほう。これはもう昔から言われてるんですけども、うん、大規模停電ですね。あ、なるほどね。で、携帯電話、これもね、あの昼間使えなくなるんですよ。あ、なるほど、はいはい、太陽フレアだからそういう影響なのか。そういうことですね。そして GPS の精度が落ちます。これどういうことかというと、自動車やドローンの運用に影響が出てしまうんですね。ライフラインにも影響が出てきそう。そして衛星通信機器の不能化、そして劣化、あ、こういったことですね。なるほど。そしてこれ以外にもですね、想像していない、皆さんが想像できないような被害に見舞われる恐れもあります。生産輸送インフラの多くがですね、連鎖的に機能を喪失してしまいまして、膨大な二次被害が生じることももうこれね、あの想定されてるんです。これはちょっとまずいですね。まずいです。だけど被害の全容をですね、想定する手法は、定性的にも定量的にもまだ確立されてないんですね。あ、そうなの。そうだ、やばいでしょ。だ、結局携帯電話が例えば使えなくなると、なんで困るかというと、個人の連絡以上にさ、例えばその救急車とか、そうです、そういうのを呼べなくなったりするっていう被害で人命が失われたりとかね。だから何かを伝える、その被害が起きたところに、誰々行けよっていう連絡すらもできなくなってしまうんですね。手紙書いた方がいいですね。実際の被害。
実際に太陽フレアの被害に遭った実例をご紹介します。1989年3月、カナダのケベック州で大停電を引き起こし、600万人に影響。1994年、リレハンメル東京オリンピック中継中断。2003年にはスウェーデンでも停電が発生し、5万人に影響が出ました。2022年2月にはスターリンク衛星が49機まとめて打ち上げられましたが、うち40機が空気抵抗の増大で落下し喪失。そして衛星観測が始まって以来過去最大だったのは2003年11月4日のフレア。過去最大のフレアは地球をかすめたそうですが、軌道がそれたため地球への影響はギリセーフ。2008年、全米科学アカデミーは激しい宇宙気象という題の報告書を発表。書面では強力な太陽フレアが地球の磁場を混乱させ、強力な電流によって高圧変圧器が故障し、超大規模な停電を引き起こす恐れについて指摘しています。もしそうなればアメリカだけで最初の1年間で1兆から2兆ドルの被害となり、完全復旧には4年から10年かかることが予測されるそうです。うん、だからこの大規模な世界的にいろいろ損失が巻き起こる可能性が現実問題としてあるっていうことだよね。だからやばいでしょ、1年間でね、最初の1年間でもう1兆から2兆ドルですから、これはすごいですね。1兆円じゃないですかね、1兆ドルですから、どえらい金額がかかってくると。なるほど。でね、最近ニュースになったあの携帯会社の通信障害ですね。ありましたね、これさっきちょっとね触れましたけど、はっきり言わないやつですね。はい、ですね、はい、はい。でこちら2022年6月21日に総務省が発表した、うん、宇宙天気予報の高度化のあり方に関する検討会の報告書ってのがあるんですけども、大規模な太陽フレアが発生した場合のですね、うん、最悪のシナリオっていうのが入ってます。何ですか最悪のシナリオ。携帯電話はつながらず、はい、自動運転車は事故を起こし、はい、そして大規模停電、うん、とかね書いてあるんですけども、まさかこの報告書発表の10日後に本当に通信障害が起きちゃうのっつって、なるほど、話題になったわけなんですね。なるほどね。ただ、はい、太陽フレアの影響なら他の携帯会社も全部障害起きそうですし、考えとろう。総務省によりますと、うん、太陽フレアには周期があって、うん、今はその時期じゃないので、うん、通信障害が太陽フレアと関連してるっていうのはあまりないんじゃないかと。何月から何月はアーウーにしようとか太陽フレア側で決めてるんじゃないの。な、太陽フレア側で決めてない。下半期は何とかバンクにしようとか決めてるんじゃない。そんなもう考え方ないです。特定で太陽フレア違います。やってるわけじゃないのね。違いますね。電子系統の機器系の影響はほとんどなんかそういう感じなのかな。そこなんですけども、うん、あの人の脳みそってどうだと思いますか。人の脳みそって何だろう。脳みそもですね、電気信号を発していますし、で電気で情報をですね伝達してると言われてるんです。脳みそもね。で太陽フレアによる通常ではない強さ、うん、方向に電気が流れることは考えられるので、うん、思考や感情がバグっちゃう可能性もあるんですよ人も。そう考えると、はい、たまに喋ってたりしててさ、なんか俺が変なこと言ったりするのは、はい、太陽フレアの影響。いや、ええように言うな。やっぱそうか。おかしいと思ってたんだこれ。これね、大げさな話じゃなくてさ、うん、こう僕がそうなんですけど、まず天気が悪くてね、こう雨が近くなったらめちゃくちゃ頭とですね、首とかが痛くなるんです。あとイライラしたりするんですよ、やっぱり感情の起伏だったりとか、うん、なんかこう不安定になったりするのが僕自身あるんで、うんうんうん、これ太陽フレア起きたらもう完全に僕異常者になります。でも気圧とかって、いやそうよ、みたいなこともありますもんね。ありますから、気圧のあれで人のに雰囲気っていうか、はい、その神経とか変わったりすると、うん、でも最初に言ってたさ、こう地球消滅みたいな、うん、これ大規模な話には聞こえないよね。ただ人とかさ、通信に障害が起きる、うん、ぐらいじゃない？でしょ、うん、いやでもこっから一番やべえ話します。え、スーパーフレア。太陽以外の星で観測される超巨大なフレアが存在します。1999年9月28日、太陽に極めて似ている複数の恒星がおよそ100年に一度破壊的なスーパーフレアを起こして、近くの惑星を壊滅させるような放射線と高エネルギー粒子を発していることが科学者たちの研究により分かりました。この研究を指揮したのはイェール大学のブラッドリー・シェーファー天体物理学教授。
シェーファー教授によると、もしも太陽がスーパーフレアを起こせば、その熱は真冬を真夏に変えてしまうほどであるほか、荷電粒子が地球の高層大気にぶつかれば、たちまちオゾン層が消滅して、地球上の生物は数ヶ月のうちに絶滅してしまうそうです。これまでのような弱い太陽フレアならそこまで問題もありません。しかしその1000万倍も規模の大きいスーパーフレアに襲われれば、我々人間は人類滅亡の危機なんです。やばい、やばいだろ、逃げよう。どっか逃げよう、これやばい。いやいやいや、地球やばいぞこれ。今から逃げたとて、なんですこれは。もしスーパーフレアになった場合、もっと怖い補足ちょっと言ってもいいですか。じゃあ3つまでね。どうしようかな、言えよだったら。どうしようかな、言えよお前。言う流れだよこれは。全部言ってよ。全部ですけども、地球規模の大停電、全航空機、船舶運航の停止、もう国交がもうめちゃめちゃだもん。もうこれだけでやばい。そして 1,2 年の間にですね、全ての人が皮膚がんにかかります。まあそうか、太陽とかそういうことか。聞きました、全ての人がですね、逃れることができない、できないんです、そして一度に、30分以上の外出は控えなければならないんです。一回外に出るときに30分か、まあ、僕ね、まあインドアなんで大丈夫です。インドアですけど、はい、もうここクリック&リバー来れないですからね。 YouTube 撮れないです。で、これ YouTube 撮れないっていうか問題じゃねえだろこれ。そこじゃねえよこれ。もっとやべえんだよこの状況は。30分ですよ。確かに、ね、30分ってね、そこそこですからね。何も作業できなくなって、できなくなってしまうんです、ね、そして食物連鎖の最下層から頂点までですね、多くの生物が死に絶えるだろうと言われてるんですね。じゃあいるもの全て、じゃあ地球じゃなくなっちゃうってことだ。だってこれやばいっすよ。あんだけ無敵と言われてるゴキブリすらで、ね、死んでしまうかもと言われてるんです。生息できない、死の星になっちゃう。そして京都大学の研究でこんなデータも出ております。何でしょう。太陽の光がですね、2倍から3倍、地表が10度から40度上昇すると。ああなるほど。これ温められた地表から激しい上昇気流が出てですね、突風が起きるかもみたいなこと言われてるんですね。おー、これやばいですよ。やばいね。こうなったらもう都市は消滅してしまうんですね。ただしそんなことはまず起こりそうにない。あ、そうなの。シェーファー教授のですね、研究チームは過去2000年間、太陽は一度もスーパーフレアを起こしてないと、そういった結論に達してるんですね。なるほど。なぜならば、原因不明の人間のですね、太陽死などは過去の記録で起こっていないからなんですね。起こってないんだ。起こっていないんです。いや、もしかしたらそういう可能性はあるけど、現状ないなさそうだから大丈夫じゃん。でも怒ったらやばくないですか。それもちろんそうだけどね、怒ってしまったらやばいんですよ、で冗談じゃなくて、もう国がですね、あの対策を今からもう始めてるんですね。マジで。日本のフレア対策。太陽フレアが今後活発になり、社会のインフラに影響を及ぼす恐れがあると指摘されていることから、国は社会への影響の予報を強化することなどの検討を始めました。総務省は太陽活動の観測や影響の予報を強化するため、有識者からなる宇宙天気予報の高度化のあり方に関する検討会という新たな会議を設置し、今年1月に初会合を開きました。太陽フレアの規模に応じて研究機関が出していた警報について、社会への影響も考慮した5段階の警報に変更することなどを想定しています。で、こっからがまた怖いんですね。僕ね、2025年は地球全体がやばいって匂わせましたよね。これまさか。そのまさかなんですけども、2025年にどえらい太陽フレアがですね、起こると言われているんですね。そうなんですか。総務省によりますと、太陽フレアはですね、約11年周期で活発化を繰り返しているんです。で、次のピークが2025年がピークと言われているんですね。えとみたいな12年周期じゃなくて11年で繰り返してんだ。そうなんです。そして太陽には活動周期があってですね、活発な時期とおとなしい時期があるんですね、で最も活発な時期をですね、極大期って言いまして、でおとなしい時期をですね、極小期って言うんです。で極小期は黒点が減ってですね、磁力が弱くなることで活動が停滞すると。その反面極大期はですね、その逆でして、黒点付近で太陽フレアが観測されるんですね。あ、なるほど。
で最近だと2019年、うん、12月頃に極小期だったんですね。あったんだ。で次の極大期は2025年の7月の予定なんです。そうなんですか。そうなんです。今回のは記録史上最強のものになるとも言われてるんですね。はあ。これが実際も出てるんですけども、経済損失は、うん、1兆ドルと言われてますね。1兆ドル以上ですね。これね、なんかそのいわゆる世紀末というかね、はい、1999年のことになんか日本がとか世界がとか、空でも素敵ね、週末の予言とかいろいろありましたけど、2000年入ってからもう収まるところ知らないじゃないですか、こういう系統の話っていうのは、はい、なんかこの先行きいい未来がね、はい、なんかドキドキしちゃう、今後大丈夫かなとか思っちゃう、ね、だからそのいろいろ上がってる予言の中の、うん、まあ世界滅亡、人類滅亡的な話はこの太陽フレアが影響していて、2025年がやばいよっていうお話なんですね、まあ、国もいろいろね、この何とかしようという対策も練っているようなので、はい、そうなんです。そこにも期待したいかなと思います。頑張ってくださいというところしかね、はい、頑張ってくださいとしか言えないですよね、国に対してね、逃れましょう、助かりましょうということで、はい、以上、柳主義チャンネルでした。ありがとうございました。